豆乳に混ぜるとダイエット効果が倍増します。マイナス10キロきれいに痩せる腸活ダイエット整体師の佐藤澄香です。今回の動画では豆乳に混ぜるとダイエット効果が倍増する食材7選というテーマでお話ししていきます。目次です。1、豆乳のダイエット効果9つ。2、豆乳に混ぜるとダイエット効果が倍増する食材7選。3、痩せる豆乳の取り方。この順番で解説していきます。そもそも豆乳ってなぜダイエットに効果があるのでしょうか。まずは豆乳のダイエット効果についてお話します。特に痩せるためには最後が一番重要なので見逃さないでくださいね。1つ目は脂肪燃焼効果です。豆乳に含まれる大豆ペプチドが代謝を活性化し脂肪を効率よく燃やします。年齢とともに代謝が落ちてきたと感じることってありませんか。豆乳を取り入れることで脂肪燃焼がスムーズに進むといいですよね。2つ目は満腹感を高める効果です。豆乳は高タンパク質なので満腹感を持続させ食べ過ぎを防ぐ効果があります。私もそうだったんですけど、ついついお菓子を食べてしまいますって方実際いますよね。そんな方は朝豆乳を飲むと腹持ちが良くってお昼まで完食しなくなるんです。このように豆乳を飲むことで満腹感が持続し自然と食べる量が減るんです。これなら無理なくダイエットが続けやすいですよね。3つ目は血糖値の上昇を抑える効果です。豆乳の大豆タンパク質が血糖値の上昇を抑え脂肪の蓄積を防ぎます。食後すぐに何か食べたくなるのってことありませんか。それは血糖値が急激に上がったり下がったりしているせいかもしれません。この血糖値の乱れをコントロールすることができれば嬉しいですよね。4つ目はホルモンバランスを整える効果です。豆乳のイソフラボンが女性ホルモンに似た作用を持ちホルモンバランスを整える効果があります。更年期に入って体がきつい、もうこれっていつ終わるのなんて毎日悶々と過ごしていませんか。こんな方は豆乳を飲んでホルモンバランスを整えて一日も早く楽になっていきましょうね。5つ目はコレステロール値を下げる効果です。豆乳の大豆レシチンがコレステロールの吸収を抑えます。私がサポートしている生徒さんからも毎年の健康診断が気になっていたけど豆乳を取り入れてから数値が改善してきましたという嬉しいお声もいただいています。豆乳を飲むことでコレステロールの管理ができて体重の増加も防げます。6つ目は基礎代謝を高める効果です。豆乳はタンパク質が豊富なので筋肉量を維持し基礎代謝を高めます。年齢とともに筋肉が落ちてきたという女性って多いですよね。豆乳を飲むことで筋肉を維持しながら痩せやすい体を作っていきましょう。7つ目は脂肪の吸収を抑える効果です。豆乳のサポニンが脂肪の吸収を防ぎ体重増加を抑えます。ダイエット中でも揚げ物食べたいっていう話を聞くとわかるって思いますよね。そんな時は豆乳を飲んで脂肪の吸収を抑えて体重管理をしていきましょうね。8つ目は老化を防ぐ効果です。豆乳には抗酸化作用があり老化を防ぎます。40代になるとシミやシワが気になってきたといった話友達の間でもよく出ませんか。豆乳のアンチエイジング効果で若々しい体を維持していきましょう。最後9つ目は腸内環境を整える効果です。痩せるためにはもうこれが一番大事です。腸内環境が悪いままだと健康的に痩せることはできません。豆乳は食物繊維が豊富で便通を改善し腸内環境を整える効果があります。最近お腹が張ることが増えてきてポッコリお腹で困っているという方は腸内環境が整うことで根本的な痩せ体質に生まれ変わることができますしお腹周りがスッキリしてきたらもう最高ですよね。このように豆乳だけでもダイエット効果はありますがさらに豆乳を混ぜるとダイエット効果が倍増する食材が7つあるので今からお伝えしていきます。1つ目は甘酒です。豆乳に甘酒を加えると代謝が高まり脂肪がガンガン燃えます。甘酒は飲む点滴と呼ばれるほど酵素やアミノ酸が豊富に含まれていて代謝を促進し腸内環境を整える効果もあります。なので甘酒豆乳を飲み始めてからお腹の調子が良くなって夕方の疲れも感じなくなりましたという生徒さんも多くいらっしゃいます。私は無調整豆乳を 100ml、 無添加の甘酒を 100ml、 こう1対1で割ってお昼に飲むことが多いです。するとね夜まで全然お腹が空かないのでこう完食しなくなりました。2つ目は抹茶です。豆乳に抹茶を加える
ると脂肪燃焼効果がアップします。抹茶にはカテキンが豊富で脂肪燃焼し代謝を促進する働きがあります。私はこのようなシェーカーに無調整豆乳1カップ 200ml に抹茶小さじ1/21杯入れて、このままジムに持って行って運動前に飲むことで脂肪を燃えやすくしています。3つ目はきな粉です。豆乳にきな粉を加えると脂肪の蓄積を防ぎ代謝がアップします。きな粉のイソフラボンや食物繊維が代謝を上げる効果があるんです。朝食にきな粉豆乳を飲み始めてから便秘が解消されて体重も落ちてきましたという方も多くいらっしゃいます。きな粉入り豆乳は良質なタンパク質が摂取できる手作りのプロテインドリンクになります。私は無調整豆乳1カップ 200ml に国産大豆のきな粉を大さじ1入れて飲んでます。市販の添加物たっぷりの太るプロテイン飲料よりもきな粉豆乳を飲んで代謝を上げて脂肪の蓄積を防いでいきましょう。4つ目は純リンゴ酢です。豆乳に純リンゴ酢を加えると脂肪燃焼が促進され、特に内臓脂肪の減少に効果があります。私は無調整豆乳1カップ 200ml に純リンゴ酢大さじ 1/2、 純粋蜂蜜大さじ1杯入れて飲んでいます。するとね、とろみが出て豆乳ヨーグルトみたいでめちゃくちゃ美味しいのでお気に入りです。小腹が空いた時などおやつにもおすすめですよ。5つ目はウコンです。豆乳にウコンを加えると脂肪燃焼が促進します。ウコンに含まれるクルクミンの抗炎症作用が代謝を促進し、特にお腹周りの脂肪を通してくれるんです。豆乳に入れるウコンの摂取量はそれぞれメーカーによって違うと思いますので、表示されている1日あたりの摂取量を守って飲んでくださいね。6つ目は青汁、ケールや大麦若葉です。豆乳に青汁を加えると脂肪燃焼とデトックス効果が高まります。青汁にはビタミン、ミネラル、食物繊維が豊富で腸内環境を整え代謝を促進する効果があります。青汁豆乳を飲み始めたら便秘も解消されて体重も減ってきましたという話よく聞きませんか。青汁入り豆乳でデトックスしながら脂肪を燃やして代謝を上げていきましょう。1日あたりの摂取量はお好みで加減してくださいね。最後7つ目はコーヒーです。あー、コーヒーなら毎日飲んでるわという方ちょっと待ってください。今からお伝えするコーヒーはただのコーヒーではありません。それはこちら、チコリコーヒーです。チコリコーヒーって何、そんなの知らない、初めて聞いたという方に簡単に説明しますね。ヨーロッパ原産のチコリという野菜の根っこの部分を焙煎して作ったコーヒーです。コーヒーといってもね、ノンカフェインです。味がコーヒーに似ていることからチコリコーヒーと呼ばれてるんですね。チコリコーヒーのダイエット効果は主に3つ。1、チコリに含まれる食物繊維のイグニンが腸内環境を整えます。2、栄養が豊富で満腹感を持続させます。3、血糖値の急上昇を抑え、インスリン抵抗性も下げてくれます。なので豆乳にチコリコーヒーを加えるとお腹の調子も栄養バランスも整って満腹感を保ちつつ脂肪燃焼が促進されます。私は少し濃いめが好きなので無調整豆乳1カップ 200ml にチコリコーヒー大さじ1、純粋蜂蜜大さじ1杯入れて飲んでいます。もともとキャラメル風味なのでキャラメル豆乳ラテみたいになってもめちゃくちゃ美味しいので、ぜひ作って飲んでみてくださいね。チコリコーヒーを選ぶポイントは、原材料がチコリのね 100% の無添加であれば、どこのメーカーでもいいです。私は近くのカルディで購入しています。ちなみに湿気で固まりやすいので乾燥剤を入れるといいですよ。では次に痩せる豆乳の取り方について解説します。豆乳の1日の摂取量の目安は1カップイコール 200ml から多くて2カップ 400ml です。そしてここからがポイントです。余分なカロリーや糖分を取らずに済むこのような国産大豆の無調整豆乳を選んでいただき、体を冷やすと代謝が下がるため常温かホットで飲むようにしましょう。また豆乳に含まれるイソフラボンを過剰に摂取すると女性ホルモンのバランスが崩れたり、がんのリスクが上昇する可能性があるという研究結果も報告されています。飲みすぎには注意してくださいね。このように正しく豆乳を取り入れることで無理なくダイエットが続けられるようになります。私たち女性って40代になると体の変化に悩むことが多いですが、豆乳はそのお悩みを解決してくれます。ぜひ今日から豆乳を取り入れて美味しく楽しく取り組んでみてくださいね。お伝えした豆乳以外にも私の腸活ダイエット法を3ステップで実践して今後リバウンドなしで人生最後のダイエットにしたいという方は私の無料公式 LINE がおすすめです。今回の動画でご紹介しきれなかった美味しく食べて綺麗に痩せる
1ヶ月分の食事メニュー90食分綺麗に痩せるための体質タイプが分かるチェックリスト、腸活ダイエットが今すぐ実践できる電子書籍、ダイエットの個別カウンセリングの特別参加券などなど、合計23大特典を公式 LINE 限定で無料プレゼントしています。さらに今なら3ステップで学べるマイナス10キロリバウンドなしの腸活メソッドを簡単に実践できる腸活ダイエット完全攻略動画をご覧いただけます。プレゼントの受け取りはこの動画の下の動画タイトルをタップ、概要欄が表示されたら赤枠の公式 LINE の URL をタップ、10秒ほどでプレゼントが受け取れます。今回のまとめです。豆乳のダイエット効果9つは1脂肪燃焼、2満腹感を高める、3血糖値の上昇を抑える、4ホルモンバランスを整える、5コレステロール値を下げる、6基礎代謝を高める、7脂肪の吸収を抑える、8老化を防ぐ、9腸内環境を整える。豆乳に混ぜるとダイエット効果が倍増する食材7つは1甘酒、2抹茶、3きな粉、4純リンゴ酢、5ウコ、6青汁、7チコリコーヒー。豆乳を効果的に摂取するには1日あたり1カップイコール 200ml から多くて2カップイコール 400ml を目安に無調整豆乳を選び、常温かホットで飲むことでした。次回も腸内環境を整え根本的な痩せ体質へと生まれ変わるための情報をお届けしますので、チャンネル登録とベルマークのクリックをお願いします。もしこの動画が役に立ったなと思っていただけたら、いいねやコメントをお願いします。質問には私がお返事しますので、ぜひ繰り返しご覧ください。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。